改めまして、本日はお忙しい中お集まりいただきまして誠にありがとうございます。 IR 室の富田と申します。よろしくお願いいたします。本日、ご説明させていただきますのは、大和滝2019年9月期の、決算説明となっております。この期なんですけれども、その前の期、2018年9月期といいますのが、利益を出すという経営課題のもと、利益に関しましては前年の倍以上の業績を出した期となっておりました。しかしながら利益は出せたものの、成長性という観点では鈍化をしてしまった期でもございました。こちらに対し2019年9月期に関しましては、採用計画も増やしまして、また成長するための体制を整える期としまして、ある程度投資を再度行った期と位置づけております。本日のご説明なんですけれども、先ほどお話ありましたように、私の方から終わった期の2019年9月期の決算概要についてご説明をさせていただいた後に、代表取締役社長の佐藤の方より2020年9月期これからのお話の方をさせていただきます。業績の話に移る前に、事業ポートフォリオについてご説明をまずさせていただきます。前々期の2018年4月期あ9月期なんですけれども、これ以降にですね、 M&A を行っておりまして、新たに連結をした子会社というのが増加をしております。その会社の方がですね、セグメントで言いますと、エンジニア派遣のセグメント、そしてその他のセグメントの方に追加をされております。では早速2019年9月期の決算概要についてご説明をさせていただきます。まず連結の PL の状況についてご説明をさせていただきます。こちらが連結の PL のサマリーとなっております。売上高に関しましては、着地としまして525億500万ということで、前期比で、約 30% の増収となっております。営業利益に関しましては47億1900万ということで、前年比9% の減益となっております。経常利益に関しましては45億5700万の着地となりまして、前期比でいきますと 7.8% の減益となっております。当期純利益に関しましては25億400万ということで、前期比 31.1% の減益となっております。こちらが四半期ごとの PL の積み上げとなっております。ご説明しましたように、売上に関しましては約 30% の減収となっておりますが、利益に関しましては前期比比べますと減益となっております。こちらが売上のセグメントごとの積み上げの表になります。グラフになります。まず建設技術者派遣なんですけれども、前年比に関しましては62億8000万の増収となっておりまして、パーセントでいきますと 21.2% の増収となっております。この増数の理由としましては、稼働人数が非常に増加しましたことと、派遣の単価が上昇したことが寄与しております。次にエンジニア派遣なんですけれども、こちらも非常に積極的に採用をしましたので稼働人数が増加をしております。また派遣単価に関しても順調に上昇をしております。また冒頭申し上げましたように M&A をいたしまして子会社が増えておりますので、こちらの利益貢献にも影響がありまして、前年比でいきますと50億1200万の 増収となっております。その他のセグメントに関しましては、不採算事業の撤退縮小が進みまして、
またこちらも M&A しました、子会社の方が増加をしておりますので、結果としましては前年比8億の増収となっております。特にエンジニアの派遣のセグメントに関しましては、前年比 50% の増収となっておりまして、売上高の中の比率としましても大きく存在感を高めております。当グループの第二の柱としての成長した期となりました。次に営業利益のセグメントごとの積み上げとなります。建設技術者派遣の方なんですが、こちらも同様に稼働人数が増加し、また派遣単価が上昇したことによりまして、前年比5億1600万の増益となっております。エンジニア派遣に関しましては、今期利益をゼロを見込んでおりまして、その分しっかり採用をするということで、採用への投資をしましたため、前年比でいきますと3億3100万の減益となっております。その他のセグメントに関しましては、新たにグループインしました会社の方で教育事業を行っている会社がございます。こちらの会社の広告選考の投資によりまして、販管人が増えております。また人材紹介事業というので、今期海外人材の活用というのに非常に注力して活動をしておりまして、こちらの営業体制の構築等に投資を行いました。その結果1億1900万の減益となっております。ここまで業績の前期比をメインでお話をさせていただいたんですけれども、2019年9月期のトピックスといたしまして、4点挙げさせていただいております。まず1点目がセグメントの利益なんですけれども、派遣の事業のセグメントの方は非常に順調に進んでおりまして、おおむね計画通りに推移をいたしました。また2つ目のエンジニアの派遣事業なんですが、特に冒頭もご話ししたように M&A をしまして連結した会社というのが利益貢献をしております。3点目に連結の営業利益なんですけれども、前期比 9% の減益となっておりますが、こちらは M&A 関連費用と期初に想定をしていなかった費用等が影響をしております。4点目に特別演期の献上ということなんですけれども、過去に投資をしてまいりました関連会社等の負債を清算をしておりまして、特別損益として2019年9月期に計上をしております。この負債に関して2019年9月期に整理を進めましたので、今期走っている期の2020年期に関しましては、この減損の見込みというのが非常に軽くなったのではないかなと思っております。こちらがセグメント利益の達成率ということなんですけれども、まず建設技術者派遣の事業に関しましては、当初の予想ですと売上高に関しましては360億というところを見込んでおりました。こちらに対しまして着地としては358億9000万というところで、やや計画に届かなかったんですけれども、おおむね計画に近い数字で着地することができております。セグメント利益に関しましても、60億の予想を出しておりましたが、実績としましては59億400万ということで、こちらも少し達成をしなかったんですが、非常に近い数字で推移ができました。次にエンジニア派遣事業に関してですが、予想の方が130億を売上として見込んでおりました。こちらに対しまして、実績の方が153億9100万円となっておりまして、計画を上振れての着地をすることができております。また先ほど少しお話ししましたように、セグメントの利益に関しましては、こちらゼロをもともと見込んでおりました。利益を出すというよりも採用、人材の獲得というのに目いっぱい投資をするという期に位置づけておりましたが、
M&A しました子会社等の利益貢献等々もありまして、着地といたしましては1億3300万の着地となっております。その他の事業に関してなんですけれども、こちら予想の開示というのはしておりませんが、実績といたしましては13億800万の売上高、セグメント利益に関しましては2億7000万の7200万の、マイナス、失礼しました、マイナス2億7200万の着地となっております。続いてが、セグメントごとの採用および、在籍の人数の、数値となっております。建設技術者派遣なんですけれども、当初年間の採用計画2800人を想定しておりましたが、非常にハイペースで採用することができまして、実績といたしまして3289人の採用となっております。また採用した人数非常に増えているんですけれども、定着率も維持することができましたので、期末の在籍人数が計画5900人のところ6000を超える着地となっております。エンジニア派遣事業に関しましては、年間の採用計画を1800人としておりました。こちらに対し、少し届かなかったんですけれども、着地としましては1748人ということになります。エンジニア派遣に関しましては、非常に定着率が良く、在籍の人数に関しましても、計画を大幅に上振れまして、着地としましては3640人の在籍となっております。グループ全体としましても年間の採用人数5000を超えて5037人ということで、こちらは創業来最高の実績となっております。続いて連結の営業利益の分析なんですけれども、今期の連結の営業利益の着地が47億1900万ということで、前期比でマイナス 9% の減益となっております。この減益の理由といたしまして、まず管理部門等の増員、また関連会社等が増えましたので、そちらに関わる人件費等が増加をしております。こちらが前年比約12億増加をしております。また冒頭もからお話ししているように、積極的に採用の方またギアを入れてやっておりますので、こちらの採用費というのが前年比約8億増加をしております。また M&A というのを期初想定しておりませんでした。この M&A における業務委託費等の関連費用の方が前期比でいきますと約4億円増加をしております。これらによって前期比でいきますとマイナス 9% の減益となっております。次に当期純利益の分析になるんですけれども、こちら着地の方が25億400万、前期比でいきますとマイナス 31.1% という結果となっております。この減益の要因としましては大きく2つ考えられます。まず1つ目が事務所移転等に伴う費用というものを計上しております。こちらはまず建設技術者派遣のセグメントにおきましては、特に地方の拠点を中心に拡充を行っておりまして、地方拠点の移転等が発生をしております。またエンジニア派遣事業のセグメントにおきましても、後ほど佐藤の方から説明をさせていただくんですけれども、エンジニア派遣を行っている会社を集結させまして、秋葉原の方に新たに拠点を移しております。こういった事務所移転の費用というところが影響しておりまして、約3億強増加をしております。また2つ目の減益の要因といたしましては、トピックスの方でお話しいたしましたように、過去に投資をしてまいりました関連会社等の負債を清算を行っております。
ただ、今期失礼いたしました。2019年9月期の方で、この過去の負債の方を、整理を進めておりますので、走っている期2020年9月期の、減損のリスクというのは非常に軽くなってきているという見込みになります。こちらは、当初出しております予想との差の表になっておりますので、ご参考にご確認いただければと思います。続きまして、BS の状況についてご説明をさせていただきます。こちらは BS のサマリーとなっておりまして、流動資産、流動負債、固定資産、固定負債の、前期比のグラフとなっております。中身を見ていきますと、まずこちらは資産の部となっております。資産に関しまして、前期比プラス52億9200万の288億6300万となっております。大きく変動しているところをいくつかご説明をさせていただきたいと思うんですけれども、まず流動資産の受取手形および売掛金というものが増えております。こちらはおかげさまでお取引させていただきます顧客数というのが非常に増えておりますので、派遣先等の増加によりましてプラス16億7600万ほど増加をしております。また固定資産の方に移りますと、有形固定資産に関しましては M&A によりまして子会社等が増えておりますので、この有形の固定資産というところも約3億増加をしております。また M&A 等で関連会社等の株式を取得しておりますので、のれん等が増えておりまして、こちらが30億500万増加をしております。次に負債純資産の部になりますが、赤色の字にしておりますのが借入金になります。この借入金の増加の要因としましては、まず1点目に運転資金の借入として使っております。また2点目が昨年の2018年の12月より開始いたしました自己株式の取得の資金として運用しております。また M&A を行っておりますので、そちらの関連費用としての増加ということになっております。BS の最後に自己資本の推移を載せております。直近の2019年9月末の数字でいきますと、純資産に関しましては119億2000万、自己資本に関しましては118億6600万となっておりまして、自己資本比率は約 41% となっております。続きましてセグメント別の概要ということになるんですけれども、当社の行っております派遣事業の売上構成、いわゆる KPI というのは4点ございまして、どのくらいの技術者がいるのか、そしてどのくらいその人たちが稼働をしていて、どのくらい働いていて、どのくらいの金額で派遣をされているのかという、この4点になっております。まず建設技術者派遣の方なんですけれども、トピックとしましては、まず採用の方が前年比 19% 増加をしておりまして、それに伴いまして在籍数に関しても前年比 20% 増となっております。また派遣単価というのも非常に好調に改善が進んでおりまして、前年比 3% 上昇しております。3点目に定着率に関してなんですけれども、採用強化して人が増えてはいるんですけれども、定着率 70% 以上というところを維持することができております。こちらが KPI のサマリーとなっております。2019年9月期の注目の KPI としましては、やはり技術者の数となっております。こちらは年間の平均を取った数字になるんですけれども、2019年9月期の平均の
在籍の技術者の数は5746人ということで、前期と比べまして894人増加をしております。また一番下の派遣単価になるんですが、こちらも前期比で 3.2% 増の2983円という単価となっておりまして、この単価の改善というのも非常に利益に貢献をしております。その他稼働率に関しましては非常に積極的な採用を行っておりますので、トレードオフの関係でもございますので、前期比に関しましては 1.9 ポイントの 91.9%、 また稼働時間に関しましては働き方改革等々が進んでおりまして、近年減少傾向にあったんですけれども、直近に関しましては前期比 0.1% の 9.58 時間となっております。お手元の資料の方には各 KPI について資料をご説明資料を載せておりますので、ご参考にご覧いただければと思います。資料の方を飛びまして、39ページになります。エンジニア派遣事業の KPI についてご説明させていただきます。こちらが KPI のサマリーとなっております。こちらもですね、利益を度外視にして積極的な採用をして人材を獲得していこうと動いた期でございましたので、やはり注目の KPI としましては技術者数になります。こちら、2019年9月期の、在籍の人数としましては、3078人ということで、前期比で、約1000人以上こう増えているような結果となっております。稼働率に関しましては、こちらも非常に人数が増えておりますので、前期比2ポイント減少はしておりますが、 89.5% というところで着地しております。また派遣単価に関してなんですが、増減率としましては 0.2% 増加をした2857円としております。こちらが各レイヤーの平均の数値となっております。これが少し低いんじゃないかと思われるんですが、こちらに関しては新たに採用した未経験がまず入るテクニカルスタッフという層があるんですけれども、そちらの方は比較的単価がですね、お安い層になっておりまして、ここの割合が増えたことによって平均いたしますと 0.2% の増加ということにはなっているんですが、非常に順調に単価に関しても改善を進めているところでございます。エンジニアに関しましても、それぞれの KPI についてご説明資料をお手元の資料を載せておりますので、ご参考にご覧いただければと思います。ページ飛びまして、53ページの方がその他の事業になります。こちらは PL のサマリーとなっております。その他の事業に関しましては、3つ主な事業がございます。まず、1点目が、人材紹介事業となっております。国内の、人材紹介事業といいますのは、求職合併を行っておりまして、今期に関しましては、海外人材活用というものを特化して、投資フェーズとして、の立ち位置でございました。結果といたしまして、売上高に関しましては1億5600万、セグメント利益に関しましてはマイナスの1億3800万となっております。2つ目の事業といたしまして、教育関連事業というものがございます。こちら冒頭に少しお話ししましたように、プログラミング学習サービスを行う会社をグループインさせておりまして、こちらの方の広告投下からまた売上の反映にまでタイムラグが発生しておりますので、一時的に費用が先行するような期となっております。結果としまして、売上高に関しましては1億2300万、セグメント利益に関しましてはマイナスの2億3600万となっております。その他領域の最後の一つの事業が IT 関連事業となっております。こちら IT 関連事業の方はネットワーク機器の販売レンタル事業等々が入っておりまして、こちらの連結によりまして今回黒字化をしております。
結果としまして売上高に関しましては9億7400万、セグメント利益に関しましては1億3300万の着地となっております。簡単ではございますが、こちら終わった期2019年9月期の実績のご説明とさせていただきます。で今富田から前期の数字を説明させていただきましたが、まあ、一言で言うと、まあ、全く良くなかったというのが、私の感想です。大変残念に思ってますし、大変反省をしています。特に特別、すみません、純利のところがですね、ガイダンスの修正にも当たってしまったということは、非常に見込みが甘かったなというふうに考えております。それを受けまして、まあ、2020年9月期はどうするのかということをご説明させていただきたいんですが、まあ、まずですね、ポートフォリオ、富田から先ほど冒頭ご説明させていただきましたが、少し、2020年に組み替えております。2019年ですとその他に入っておりました、ネプラスですとかインフォメーションポート、ガレネット、これ一部ちょっと請負いの事業をやっておるんですが、これ事実上エンジニアを使ってビジネスをしているというところなので、こちらをエンジニア派遣および付随事業ということで一つにまとめていまして、その他についてはもう順天にそれ以外のビジネス、派遣とちょっと違うというビジネスをまとめております。で、まあ、今期何やるのかと言いますと、まあ、冒頭申し上げました通り、まあ、非常に良くない、特に減益になるという事態を招いてしまいましたので、まあ、今期はまあ利益にまあこだわって経営をしたいなと、まあ、いつも利益にこだわって経営してるんですが、まあ、特に利益にこだわって経営したいなというふうに思っています。で、80億というのを目指していこうというのが今期の最重要課題でございます。まあ、ただですね、前期、営業利益50億にも届いていない中、80億ということで、まあ、1.6 倍の数字ですので、まあ、本当にできるのかというところが、まあ、一番、大きいご懸念かなと思うんですが、まあ、3つ、まあ、キーポイントがあるというふうに考えています。まあ、1つが、前期ですね、1つだけ良かったことがあるとすると、まあ、採用が非常にうまくいったと、人がちゃんと詰めたということが一番良かったことだと思っております。これをしっかり収益化するというのが一つ目です。で、二つ目が、前期ですね、M&Aさせていただいてグループインしていただいた会社、この会社とのシナジーをしっかりと生み出すということ。で、三つ目はですね、2020年9月期末からEFIRSTを導入しようと思っています。この三つでございます。1つ目の採用人数が、まあ、富田からも少しご説明させていただきましたが、昨年、まあ、5000人ということで、創業以来、まあ、圧倒的に最高の数字を叩き出しました。これは本当に良かったなと思っています。で、この採用した人たちをですね、まあ、これ投資なのでしっかりリターン回収しなくちゃいけないということで、これはちょっと前にもお示ししたものなんですが、建設もですね、エンジニアも非常に採用というのは投資効率がいいですね。建設に関しては投資コストを4ヶ月で回収できると、エンジニアに関しては半年で回収できるということで、まあ、この取った積み上げた技術者をしっかりと収益化していくということが一つ大きいテーマです。で、2つ目がグループ化した企業ということで、このネプラス、インフォメーションポート、サムライ、ガレネットとあるんですが、いずれも IT 関連の会社でございます。この IT 関連の会社を秋葉原にですね、集め、ほぼ集めまして、で、ちょっとガレネットだけ秋葉原にいないんですが、神保町なので非常に近いということで、コミュニケーションを密にとってシナジーを上げていこうというふうに思っています。前期1年かけて、まあ、かなり文化的な交流は進みまして、まあ、お互いがどういうビジネスやってて、まあ、どういう考え方しているのかということは、かなり理解が進んだ1年だったと思います。で、今期はその理解をしっかりと数字に表すという1年だというふうに考えてますので、ここをやっていきたいなと思っています。で、3つ目がEFIRSTですね。
2020年9月期末からでございますので、19、29、39は日本基準で開示をさせていただきたいなと思っています。こちら導入する理由としていたしましては、海外投資家の理解の促進と M&A ののれんの非償却化のこの2つでございます。でのれんの非償却化によってですね、一応5億円ほど利益を押し上げるということで考えています。また今後のこの派遣の業界ですね、今後ますます M&A 活発になっていくと思うんですが、もうほぼ派遣主要な派遣会社さん EFIRST 導入されています。そういう中で M&A の案件のバリューを出すときに、やはり当社はですね、のれんを考えるとなかなか営業利益の積み増しが難しいという中と、積み増せるという相手さんとバリューを競うというのはですね、非常に厳しいということもありまして、この EFIRST を導入することを決めました。で繰り返しになりますが、今期80億やるというのが目標でございます。で少しブレイクダウンしまして、各セグメントについてもご説明させていただくんですが、まず建設ですね、3つポイントがございます。1つ目は需要が非常に堅調であるということ。オリンピックはですね、もうほとんどオリンピック絡みの工事はほとんどもう終わってまして、それ以外の工事でもう非常に需要が旺盛な状況です。で2つ目が、利益を上げるために稼働率を上昇させようというふうに思っています。前期定着率をですね、上げるために少し研修期間を長くしたということ、また採用数を優先したということで、あまり需要を考えずに取れるだけ取ったと、この2つが反省点でして、これを今期修正しようと思っています。で3つ目が、売上に占める採用費の比率を下げようということです。採用単価をしっかりとコントロールして、また採用費もコントロールすることで、十分これが目指せると思っています。でまず堅調な需要の方なんですが、昨年3月が、建設で言いますと消費税増税の前ということで、やはり駆け込み需要があったんですが、それを乗り越えてですね、非常に強い受注が続いているという状況です。またですね、今後も大規模なプロジェクトまだ多数控えているという状況でございます。オリンピックがなくても十分案件が確保できているという状況で、非常に需要が強いということが継続しています。で次に2番目のポイントの採用ですね。昨年ですね、一番、まずかったのが4月6月に、1000人超えるぐらい取ってしまったと、これクォーターで言いますと過去最高なんですが、4月6月が当社でいうと一番、需要が冷え込む時期なんですね。この時期にこれだけ取ってしまったと。で結果7級でかなり調整しまして、4月6月で取った人を7月9月までかかって決めたというのが実態でございます。なのでこういうことはやめて、しっかりとバランスよく毎月取っていこうというふうに考えています。で結果としてですね、稼働率を1ポイント 1.1 ポイント上げたいなと思っています。2018年が 93.8% で、2019年前期が 91.9% ということで、マイナス 1.9% 下がってしまったんですが、ちょっと2018年の稼働率はやりすぎなんですけれども、 93% ぐらいを目指してやりたいなと思っています。でこの稼働率 1.1% 上がるというのはどういうことかと申しますと、営業利益率が 1.1 ポイント上がるということと同値でございます。これは稼働してても稼働しなくても原価はかかりますので、 1.1% 増えた分がすべて営業利益に落ちてくるということで、営業利益率が 1.1 ポイント上がるということなので、利益で考えますと非常に大きい施策になります。で2つ目が採用費ですね。3つ目は採用費なんですけども、左側が2019年のベテランの採用についてのものでございます。前期からベテランの採用を積極的にやっておりまして、もうとにかく初めは効率が悪くてですね、1人当たり取るのに130万ほどかかってました。でこれが4クォーターにはもう1人当たり70万を切るということで、半分近いところまで、効率が上がっています。この効率を維持していきたいなと思っています。
で2つ目が未経験ですね。右側が未経験、2017、2018、2019と出てますが、1人当たりの採用単価はほとんど変わっておりません。これを維持して、今期についても維持していきたいなと思っています。で結果として、今期はですね、採用費14億5000万、使って、2900人採用しようと思っています。そうしますと1人当たり50万ということで、前期並みの採用単価でもこれだけ達成できるということでございます。でこの時の売上高採用比率がどうなるかといいますと、昨年が 4.5% だったものが 3.5% ということで、売上高採用比率が 1% 下がると。で、販管費率が 1% 下がるということは、営業比率が1ポイント上がるということでございまして、これも利益にとっては非常に大きい施策になります。でこちらがセグメント、建設のセグメントの業績予想なのですが、売上については先ほど申し上げた通り非常に堅調に需要がありますので、十分上がっていくと。で、利益率につきましては、2018年が 18.2%、前期が 16.5% だったものを、もう一回 18.2% に戻すというのが今期の予定でございます。で先ほど申し上げました通り、稼働率を 1% 上げる、また売上高採用比率が 1% 下がるということで、もう営業利益率はそれだけで 2% 改善するということですので、十分達成できる数字だと考えています。続きましてエンジニア派遣事業ですね。こちらも3つポイントがございまして、1つは需要が非常に堅調であるということ。で2つ目が単価アップの施策を重点してやっていくということ。で3つ目がですね、前期 M&A した各社が利益に通年で寄与すると、この3つでございます。で需要につきましては、国内の研究開発費、もうすでに、だいぶ回復してまして、このまま高止まりしているという状況です。また、IT の支出につきましては、もう右肩上がりということが予想されています。でこういった需要の中、やはり求人倍率にもしっかりと反映されてまして、技術系、機電系の技術系に関しましては、一般的な、求人倍率よりも倍ぐらいと、で IT に至っては10倍と、11倍ということで、非常に求人倍率が上がっていると、本当に人不足が続いているという状況でございます。需要については非常に堅調であると言えると思います。また IT につきましては人材がどんどん不足していくと、今後 IT も高齢化、 IT の人材も高齢化して減っていくという時代ですので、非常に不足感が強いという状況でございます。で2つ目のポイントの単価アップなんですが、これがですね、エンジニア派遣の3つの層なんですけれども、我々のモデルはですね、未経験の方を採用して研修をして、でテクニカルスタッフという、イージーな案件のところにまず配属して経験を積んでもらって、上のエンドの技術者にどんどんシフトしていくというところがビジネスモデルになります。で前期このテクニカルスタッフを大量に増やしまして、非常にこう単価のモデルが悪くなったと。またこのテクニカルスタッフからですね、ミドルエンドに上げるのに、なんか自然と上がっていかないんですね。やはり会社として能動的にやっていかないと上がっていかないということがよく分かりましたので、今期につきましては採用を絞ってですね、このテクニカルエンドからミドルエンドに上げていくということを重点してやりたいなと思っています。具体的には400名のテクニカルスタッフに再研修を実施しまして、ミドルエンドにしていこうというふうに考えています。自社のエンジニアのですね、育成のエコシステムということをきっちりと構築するというのが今期の重要課題です。で実際どのくらい多いのかといいますと、現状テクニカルスタッフが6割という状況でございます。で右側が単価なんですが、赤と青がテクニカルスタッフとミドルエンドの差でして、およそ1000円ぐらい差があるという状況でございます。非常に単価に差があるということで、当然利益にも差があると。
ということなので、まあ、このテクニカルスタッフをいかにミドルエンドに変えていくかということが重要でございます。あとですね、グループ企業、M&A したグループ企業との連携ということで、M&A させていただいた会社は、みんな、優秀なエンジニアが揃っている会社を M&A させていただいています。まあ、ここと共同して、現場レベルでも教育をしていくということで、単価を上げていくということをやっていきたいなというふうに考えています。で実際ですね、これは単価差にも如実に出ていまして、まあ、テクニカルスタッフ2550円なんですが、今回 M&A させていただいた各社はもう全然単価高いということで、この単価に引っ張られて、まあ、上げてっていくということを想定しています。で最後3つ目はですね、グループ各社なんですが、前期はですね、まあ、M&A した各社利益上げたのが大体9000万円だったんですが、実はのれん焼却で2億3000万ほど出てまして、営業利益でいきますと1億4000万マイナスというのが前期の実績でございます。また M&A に、まあ、連結した当初ということで、まあ、いろいろ会計上のテクニカルな問題等もありまして、まあ、なかなか利益が計上しづらい時期でした。ただ今期は通期、まあ、落ち着いて、まあ、本当のポテンシャルで数字が出るということで、まあ、売上で39億、営業利益で3億5000万を見込んでおります。で、のれん焼却が3億円、まあ、日本基準だと出るんですが、まあ、これが e-first でなくなるということで、3億5000万がまあ丸々、利益に乗ってくるということでございます。ということで、まあ、エンジニアの、通期の業績予想なんですが、まあ、売上は先ほど申し上げました通り、まあ、堅調な需要に支えられて上がると。で、まあ、採用を少し絞ってですね、単価を上げるということを重視して、まあ、稼働率と粗利率を上げて、でかつ、この新しく入った各社が利益に貢献するということで、この12億ということを目指していきたいというふうに考えています。最後、その他ですね。その他は2つに絞っておりまして、人材紹介事業、これが海外の人材を紹介する事業でございます。でようやく今期ですね、300人海外の人材を日本に連れてこようというふうに考えています。これはもう具体的に目処が立ってまして、まあ、売上も上がってきているということで、今までは夢テクノロジーに対して人材を連れてくるということしかやってなかったんですが、まあ、外に売るということで300名というのを今期に目標にしたいなというふうに思っています。これが順調に積み上がってくれば、来期は黒点するという予定でございます。で2番目の教育関連事業がサムライ社でして、こちらちょっと我々の連結に入った時にはですね、ちょっといろいろ事情がありまして、まあ、売上が全然ない状況からスタートしています。でIT の教育がですね、一応半年ぐらい続くものなんですけれども、この売り上げがまあ契約したときに一発で立つというよりはですね、半年間安分して立つということで、この売り上げが上がってくる、会計上の売り上げが上がってくるまでにだいぶ時間がかかるという性質がございます。でということで、まあ、今、投資をしていて、売り上げをまあ積み上げているという段階でございまして、まあ、会計上の利益につきましても、今期の3クォーターぐらいからは黒字になっていくという予定でございます。ということで繰り返しになりますが、まあ、今期、連結で80億と営業利益80億というのを、まあ、最重要課題としてやっていきたいなというふうに思っています。もともと中継を開示させていただいているんですが、一部ですね、まあ、人数等も若干変更になってますので、必要があれば中長期の成長戦略については、まあ後日公表をさせていただきたいなというふうに思っています。以上、私からご説明させていただきました。ありがとうございました。ご説明どうもありがとうございました。2点をお伺いしたいんですけど、建設業者ゼネコンさんとか、あるいは建材業者さんとかの話を聞くと、まあ、オリンピック後にいろいろプロジェクトがあるっていうのは分かるんですけど、とはいえ来年一時的には工事が落ち込むっていうような見通しを出しているところが多い中で、まあ、御社から見てその派遣の需要は
どのようになるって、その来年のまあオリンピック期間開催期間中ですとか、その前後のところの需要はどうなるのかっていうのを1点お伺い、どういうふうに考えているかを1点お伺いしたいです。あと2点目は派遣業法の改正、その来年4月ですけど、これの影響ってどういうふうに出てくるのかっていうのもお伺いしたいです。はい、ご質問ありがとうございます。まず建設の方なんですけれども、まあ、足元もですね、非常に順調な需要が来てまして、ちょっと過去見たことないぐらい今人がいない、うちでもですね、いない状況になっています。で、まあ、お客さんと日頃営業が話している中でも、まあ、おっしゃるとおりなんですかね、まあ、まだらな、まあ、感じでお客さんおっしゃってまして、すごくいいねっていうところと、まあ、そうでもないねっていうところあるんですけれども、まあ、総じて言うと結局人が足りないということ自体はやっぱりあんまり変わってなくて、それは大きく変わらないかなというふうには思っています。ただオリンピックの時にですね、まあ、工事どうするのかという話は、まあ、おっしゃる通り話題になってまして、やるとかやらないとかっていう、まあ、各社さん、それもまあ今後出てくるのかなというふうには思ってるんですが、ただ今どちらかというと当社伸びてるのは東京というより地方なんですね。で、東京オリンピック期間中地方の工事が止まるかといったら、まあ、これはほとんど影響ないというふうに思ってますので、まあ、あまり大きく影響がないかなということが一つと、まあ、あとですね、契約切っちゃいますとお客さんからするとですね、まあ、二度とその技術者が帰ってこないと、これはもう今人不足ですので、自分のところで育成した2年生3年生っていう人が、じゃあまあ8月1ヶ月工事ないので、仮にですね、ないので、まあ、契約切ってくださいというと、もう二度と帰ってこないってことはお客さん、もう皆さんご存知ですんで、まあ、そこまで大きく影響がないんじゃないかなと今のところ見込んでまして、会社の計画としても大きく8月で利益が下がるということは想定はしていません。で、あと4月のですね、派遣法改正のところですが、まあ、同一労働同一賃金のところ、まあ、非常に大きいテーマだというふうに考えています。で、ただ我々の方も原価を給与をですね、少し上げなくてはいけないんですが、まあ、お客さんともすでに話をしていまして、まあ、概ね理解を得られている状況ですので、まあ、本人たちに払わなきゃいけない分ぐらいは、まあ、十分単価が上がるという見込みで考えていますので、大きく影響はないというふうに考えています。ご質問ありがとうございました。お次のご質問の方いかがでしょうか。はい、お待ちください。今マイクをお持ちいたします。ありがとうございます。エンジニア派遣の方なんですけれども、これ同業他社見てもですね、やはりエンジニア非常にこう、まあ、取り合いといいますかですね、採用が大変だという話皆さんおっしゃってるんですが、その中で御社がその採用で取り負けないなんて言いますかポイントといいますかですね、こういった点に力を入れるみたいな話がありましたら教えてください。はい、ご質問ありがとうございます。我々のモデルはですね、経験者のエンジニアを採用して派遣するわけじゃなくて、未経験者を採用して教育してで派遣するというモデルなんですね。なのでその採用競争、まあ、もちろん未経験の採用競争という面はあるんですが、まあ、当然経験者よりは採用競争がまあ緩くて、まあ、十分に取れるということでございます。この傾向はまあ変わらないのかなと思ってますんで、まあ、経験者採用をやらないわけじゃないんですけども、まあ、当社は主力はまあ未経験だと思ってますし、それをいかに育成していくかということが会社にとって非常に重要なことだと考えてますんで、あんまり競争にならないのかなと。特に今期エンジニア派遣は採用を絞りますので、まあ、この人数は全然採用できるというふうに考えてます。もう一点、外国人材のお話しばらく前出ていたと思うんですけれども、アジアとか東欧ロシアみたいな話も以前あったと思うんですが、このあたりって今どうなってますでしょうか。はい、ご質問ありがとうございます。そちらも進めてまして、で、その他のところでご説明させていただいた人材紹介のところですね。で、まあ、かなりいろいろどういうスキームがいいのかということを、まあ、ずっと考え続けてたんですが、ようやくその人材紹介のというところで、まあ、売り上げが立つという目処がつきましたので、まあ、こちら加速していきたいなというふうに思っています。まあ、ただ拠点を増やしていくというよりは、主要な拠点であるベトナムと、まあ、フィリピン、まあ、台湾ですね、そこを大きく深掘りしていって、まあ、人数を確保していくということが重要かなというふうには考えています。